だ全然なんか台風の気配がありません。まあでも海は結構大荒れです。ここなんか風向きが全然、まあ今北風だからかな、全く風ないですね、こっち。まあ今日の夜中に来るのかな。無事か心配ではあります。というところ、特に被害はない感じですね。とりあえず無事です。でもちょっと網は外れてますかね。外れてないか。無事です。無事です。よかった。とりあえず無事です。シーサーちゃんも守ってくれました。ありがとう。よいしょ。大丈夫そうだわ。大丈夫そうですね。よかった。バナナイブね、葉っぱを切ると倒れないって聞いたんで、とりあえず葉っぱを切ってみましたら、上書いたやつもちゃんと生えてました。よかった。ちょっとパパイヤはね、もうそのまま倒したままですね。とりあえず
した。